ミニマリストモーニングルーティーン。起きたらまずイヤホンをつける。乾燥終わった中から取り出してきて、それ以外は軽く畳む。5分で終わるよ。スキンケアはしっかりやってます。眉アートしてるから日焼け止めだけ。朝ごはんは火を使わないものでほぼ固定。アイハーブは離乳食の時から愛用してます。6時半くらいに娘と夫を起こします。45分くらいから朝ごはん、子供だけ食べます。どんなに皿が少なくても食洗機をかける。顔を拭いたり保湿をしたりします。その後は出かけるまで自由時間。40分くらいに保育園に向かいます。